レイブン隊所属リー参上しました。え、戻ってきましたよ。お互いを理解している以上、面倒な挨拶は抜きにして早速本題に入りましょう、指揮官。積み重ねたのは戦闘データのみ、本当の成長とは言えません。まだまだこの機体の限界までは程遠いです。あなたから受けた階級なら意味も異なる。わかりました。期待にたがわぬよう努力しましょう。進化の頂点とは限界を突破することであり、その先にはまだ見ることも理解することもできない領域がある。そこに踏み入れるには大きな代償を払う必要がありますが、僕にはその覚悟があります。悪くないのでは？この処理によってスラスターがより機敏に、より効率的になります。僕が思ったよりもこの機体のことをよく分かっているようですね。自動装置速度テスト異常なし。マイクロ波距離測定異常なし。これは非常に精密な作りなので、各モジュールに異常がないことを確認することが重要なのです。戦闘中合図に気づいたら即刻僕の射線軸から離れてください。警告しましたよ。安心して僕に任せれば大丈夫です。あなたたちは僕が守ります。悪くない。どんどん効率が良くなっています。いいえ、怒ってなどいません。僕はいつでもこんな感じです。無理やり協力するより、それぞれが得意なことを担当した方が効率的では？はい？空気が重いのは僕のせいじゃないと思いますが、僕に何か話せと。科学理事会の IUO9 号企画の問題点についてなら何時間でもお話しして差し上げますが。二度とあなたに隠し事はしないと約束しましたし、僕に聞きたいことがあるなら何でも聞いてください。用はないですが、ここにいてもいいですか？静かな場所で銃の調整をしたいので。メンテナンスルームには人が多すぎますから。僕が改造した戦闘用以外の機能を施した武器を見てみたいって、どうしてそれを？仕方ないですね。一度しか見せないので目を離さないでください。他にやることがなければ一緒に基地で訓練をしませんか？この機体にはまだ調整が必要ですが、あなたの協力がなければ調整の効果測定が難しいのです。ここはやはり一度バラしてから組み立て直した方が早いか。ん？ねえ、今はあなたのパワードスーツを整備しているところです。コスモス技師組合に任せればいいですって？通常メンテなら彼らに任せればいいのですが、あなたの動きの癖までは把握していないはずです。
左側の戦術刀を引き出すとき、ここは効力が生じるでしょ。その問題はもう調整しておきました。万物は進化し続けるが、宇宙の物質の総量は永遠に変わらない。誕生には死が伴い、消滅と同時にエネルギーが生じる。何かを手に入れれば、いつか必ず代償を支払う。指揮官、奇跡の裏にあるのは想像を超えた対価です。マーレイがケルベロス小隊のリーダーになると聞いたときは驚きました。隊員をまとめられるか心配でしたが、杞憂でした。彼は常に成長しています。しかし僕はやはりレイブン隊の方がいいです。理由は、あなたは会議室の机でブレイクダンスをしないので。そんなことしませんよね。既存の戦術を修正、既成概念にとらわれず敵と組むことさえ厭わない。正直最初はあなたの指揮ぶりを理解できませんでしたが、今ではあなたの決断を全て信頼できるようになりました。遥か昔、人間は砂時計で時間を計っていました。決して正確とは言えませんが、時間の不可逆性を表すには最適です。そう、三次元に存在する我々は時間を巻き戻せません。人間は後悔してもやり直しはできない。僕ですか？後悔などありませんよ。無数の分岐点があったとしても、僕は必ずあなたの元へとたどり着きます。ファイルの中で僕の本名を見た？いいえ、それは機密事項などではありません。それに今の僕はレイブン隊のリーです。かつては一時的に与えられたコードネームだと思っていたその名を、これからは己が一部と誇りにして、最後のその時まで戦うつもりです。戦術協力か。僕がいたところにはそんなものは存在しませんでした。そこには果てしない裏切りと略奪があるだけ。誰もがその地獄の海を渡るために他人を橋から突き落とそうと躍起になっている。でも今はそんなことを考えなくても大丈夫です。運なんてものを信じるなと何度も自分に言い聞かせてきましたが、レイブン隊に参加できたこと、そしてあなたに会えたことはとても幸運でした。君は一人なんかじゃないですか。僕にとっては重すぎるセリフです。いいえ、大事な言葉だからこそ、言ってくれた人が苦しむ姿は見たくないですし、それなら一人で耐えた方がマシ。昔の僕はそう思っていましたが、結局はより惨めな結末が待っていただけでした。言いたいことはわかります、指揮官。これからは何があっても支え合って乗り切っていきましょう。我々はみんなで一つの部隊なので、隊員一人一人に資源を配る必要はありません。なぜ急に？もっと他にやることはないんですか？投下交換、
決してその原則は忘れはしない。あなたからもらったものは全て心に刻んでいます。僕にくれるんですか？もうありがとうございます。はい、あなたのミニロボの修理が終わりました。ついでにボイスメモ機能もつけておきました。ボイスデータを僕のボイスに変えたいって、そんなこと考えないでください。他の人たちにもあげましたか？あなたは昔からずっと変わりませんね。いいえ、責めているわけじゃありません。あなたはそのままでいいのです。こんなものどこにあったんですか？待ってください、いらないとは言ってないでしょう。もらったものはもう僕のものです。僕の新しい武器を使ってみますか？ねえ、まだ試作段階なので量産化できるレベルにはないんですが、各モジュールのセッティングにはそれなりにコツがいるので方法を教えてあげましょうか。複雑ですが武器としてはかなり優れています。今は僕しか使いこなせませんが。わざわざそこまでやらなくても、ご要望には応えますよ。よほど理不尽じゃない限り。僕がここにいる限り、あなたは何も心配しなくて大丈夫です。ありがとうございます。ちょうどこれが必要でした。これで約束のサポートロボットも完成できる。これは僕へのプレゼント？そこまではっきり分けますか？甘いセリフでも期待しているんですか？ならやめた方がいいです。どうしても聞きたいのなら手本を見せてもらいましょう。もういい、もう十分です。悩み事でもあるのかって？別に、密封倉庫の費用が高騰中ですので、あなたのものをどうやって保管するのがベストか考えていただけです。違う、何でもありません。僕は軽々しく約束する男じゃないんですが、最初から今まで、いいえ、無限に続く未来まで、僕はずっとあなたのそばで約束を果たしてみせましょう。はい、これお返しです。機体のメンテをした時に交換した旧パワーコアを回収して作ったミニロケーターです。これさえあれば通信が切れても僕の場所がわかるはずです。そこのボタンを押せば僕もすぐあなたの場所がわかります。約束します。どんなに離れていても、そばにいてほしいと言ってくれたら、僕は必ずあなたのところへ駆けつけます。何ジロジロ見てるんですか？僕の顔に作戦レポートでも書いてありますか？子供の頃、マーレイに熱機関の原理を説明するため水の緑というおもちゃを作ってあげました。
なぜ急にそんな話をですって？あなたはその鳥のようによく頭を上げ下げしているからです。指揮官、この前の実験結果ですけど。指揮官いないか。あの人はじっとしていられない性格だから無理もない。しばらくここで待つとしましょう。眠いのならおとなしく寝ててください。今緊急のミッションがないのであまり無理しなくてもいいですよ。いいから安心して目を閉じてなさい。必要な時は起こしてあげます。指揮官、指揮官。あ、やはり疲れて寝落ちしてましたか。まったく、寝るなら戦術端末を外してから寝てほしいものです。そうだ、寝心地のいい場所に運んであげましょう。本当にまた軽くなったような。どれだけ仕事を引き受けているんだか。椅子に貼り付けられているのですか？うまいサボり方を覚えてほしいものです。どうやらその椅子に脳波疲労検知システムをつける必要が。数値が危険領域まで低下したらすぐ強制睡眠させるような。はい、仕事はあと少しですって。嘘をついたらどうなるかわかりますよね。残りは僕がやります。休んでください。今すぐ。クマをつけたままうろつかれるのはごめんです。周囲の美観を損ねます。これはレイブン隊指揮官による復讐計画なんですか？僕が何を言っているかって。あなたは人間も構造体のように3日間連続稼働できることを証明するつもりなんですよね。二度とそんな働き方はしないと約束しますから、あなたも早く休んでください。おはようございます。起きました？いいですね、とても時間に正確です。これからもそうしてください。僕ですか？僕はあなたより少し早かっただけです。遠くから騒ぎ声が聞こえましたが、まさかカムイがまた来たんじゃないでしょうね。指揮官、ちょうどいいところに来てくれました。昨日言ってた仮想実験の件ですが、もう一つアイディアを思いつきました。来ましたね。いつかこの時間にあなたに会えなくなったら寂しくなるでしょうね。いえ、何でも、任務がありますので出発しましょう。ぼーっとなんかしていません。モンティホール問題を考えているだけです。開けていないドアを排除すると、あなたはどのドアに現れるのか。ん？
ここには一つのドアしかないって。昨夜また夜更かししたでしょ。自分の体を大切にするのも己の正体に対する責任の一環です。主席であるあなたならわからないはずがないでしょう。最近のあなたの平均睡眠時間はたった、え、なぜそれを知っているかって。当然ラプラスの悪魔に聞いたからです。おはようございます。目覚めましたか。ええ、今日の挨拶はこれでいいとして、明日は別の挨拶を試してみませんか。これから毎日挨拶をしなきゃいけないのですから、二人とも気に入った挨拶を決めた方がいいでしょう。それでどれがいいですか。今までどこに行ってたんです。ここから離れると決めたなら、せめてちゃんと挨拶をしてほしかったです。もういい、あなたは結局戻ってきてくれたので十分です。あなたのせいじゃない。意識界が突発的に過負荷状態になっただけです。気にする必要はありません。動かないで。そう、すぐに治りますから。だ、指揮官。本当によく飽きませんね、そんなこと。バランスを崩すと、僕は反射的にあなたをクッション代わりに。なんて、冗談です。やめましょう。自分を傷つけないように気をつけてくださいね。レイヴン隊の基地にこんなお子様がいるとは。少年育成施設にお連れしましょうか。僕が反撃しないとでも。タップされた分、指数関数的に返してあげます。うん、合計133637回ですか。さて、お返しを受ける覚悟はできましたか。アクティブ度は最大に達しています。仕事はしばらくここまでにしましょう。シミュレーション完了。指揮官、我々が勝者です。あなたたちの時間は僕が制する。もう逃げ場はありませんよ。あなたの生存確率はゼロです。僕の視界からは逃れられませんよ。これで終わりです。時の果てで滅びよ。大したことじゃありません。集中しましょう。
ここで終わるつもりはありませんよ。何度でも立ち上がります。何度でも。よくやってくれました。あとは任せてください。ターゲットロックオン。最大火力。気を抜くのはまだ早すぎます、指揮官。